どうもさんこんにちは、つばやなすと申します。今日紹介するカードはこちら、青き守護神ドギラゴンノバ、シータドギラゴンノバや赤白ドギラゴンノバやビスドギラゴンノバや赤黒ドギラゴンノバや赤青ドギラゴンノバや星ドギラゴンノバで活躍しています。本当に現代 DM の顔です。8マナの火と光のドラゴンで革命チェンジ、光または火のコスト5以上のドラゴン、光または火のコスト5以上のドラゴンがアタックするときに手札のこのカードと入れ替えて場に出すということができます。でブロッカーです、トリプルブレイカーです。ターン終了時に自分のレインボークリーチャー、こいつ含めて全てをアンタップします。ファイナル革命、このクリーチャーが革命チェンジの能力で出た時に、まあ、それをまだねこのターン使っていないのであれば、上から4枚を表向きにして、その中から進化ではないレインボー多色クリーチャーを合計6以下になるように好きなだけバトルゾーンにタダ出しすることができます。要約すると、何らかしらの方法で中型のドラゴンが変身して、運次第ではあるけど何らかしらのバケモン連れてきて、自身はトリプルブレイクして、出てきたやつ含めて終了時起き上がって守りの体勢に切り替えられるパワー1万3000のドラゴンです。この企画は初心者の方も見てるので、一応補足しておくと、殿堂入りカードである青き団長ドギラゴンノバのリメイクカードです。本家はそもそも文明が違っており、マナか手札から好きな多色を出せるだけでなく、スピードアタッカーまで付与する最強のおまけ付きです。ただしドギラゴンノバのような防御性能はなく、手札やマナという貴重なリソースを消費していることから、最近では一概にどちらが強いとも言い切れない、まあ、それほどにすごいリメイクなんです。ドギラゴンノバに話を戻すと、デッキ全体を多色中心に構築する必要があり、必然的に多色がかさばる事故も増えます。出したいカードと安定した自分の動き、そのバランスで構築の強さが決まりますね。先日紹介したディスノメノのようなドギラゴンノバから出てきても強いし、ドギラゴンノバにつなげる過程でも強い、ただ強いロッコストの中型カードよりも、そういったカードの評価が特に高いです。とはいえ、そんなドギラゴンノバある程度対策できるんじゃないのと思ったそこのあなた、3ターン目です。3ターン目までに対策してください。ドルガンチュリス、コスト5の火のドラゴンでバッドアクションダイナマイト2、このクリーチャーをコスト2軽減、つまり3コストで場に出すことができます。ただし3コストで出した場合、終了時このカードは破壊されます。つまり実質コスト3のドギラゴンノバ革命チェンジ元です。ちなみにバッドアクションダイナマイトの破壊されてしまう効果はドギラゴンノバには引き継がれません。革命チェンジは違うクリーチャーに変身します。常に未遂で終わる極悪犯罪者です。おまけにこのチュリス、何がヤバいかというと、よく考えてください。ドギラゴンノバでそのターンに勝ちきれなかったとして、また次のターンにドギラゴンノバ出せます。さらにドギラゴンノバがないにしても、普通に3コストのスピードアタッカーとして、じゃあチュリスでダイレクトアタックスイッみたいなことが可能です。まさに DM 界の無限大な。ただし対策カードは豊富ですし、それぞれおいおい紹介していきますが、そもそも引けないと引かれますし、ディスノメノンみたいな裏目もありますし、ヘブンズゲートデッキみたいなめちゃくちゃシールド取りが強いデッキじゃないと、先手を取られた時点でプレミだと思ってください。いやー、このチュリスドギラゴンノバ、多色がテーマなので拡張性が半端ないんですよね。デュエルマスターズは色が増えるほど各文明の強みを生かせますからね。ましてや今の往来編は多色プッシュ、今後も衰えるどころか加速し続けそうです。リクエストやカードに対する意見はコメントで、参考になったらチャンネル登録お願いします。それでは。